ブリーディングセンターでご観覧中のお客様にご案内申し上げます。ただいま外の運動場におります彩浜ですが、竹の入れ替えと清掃のため一旦バックヤードへ入らせていただきます。あらかじめご了承ください。竹の入れ替えと清掃には10分から15分ほどお時間いただきます。こちらも合わせてご了承いただきますようお願いします。それではこの後もアドベンチャーワールドで素敵なひとときをお過ごしください。